タッチ、タッチ、タッチ。はい、まるかです。いつもはソロとかってあんまりファミリー向けの動画を出そうと思ってたんで、あんまり出してないんですけど、いつもタープなんですね。タープでやってるんで、なかなか年齢とともにきつくなってきて外気に触れてるのが、はい。で、焚き火ね、好きなんでできるものとか DD タープで囲った方がいいかなとかいろいろ考えたんですけど、やっぱり火の粉がね、つくと穴開く、何枚も穴開けちゃってるんで、はい、パップを買いました。なかなか時間がなくて、今年は2回、3回ぐらいしか、泊まりはね、八重は取ってないんですけど、できなかったんで、今日もこの後ちょっと子供を迎えに行かなきゃいけない。マナもね、なんか最近少しずつ慣れてきて、一人で遊んだり、震えたり吠えたりってことはね、なくなってきましたね。もう少し。何食ってんの？マロ？
美味しいマロ。